Vivian Entertainment Production。 こんにちは、岡田奈々美です。今日はクリスマス付近に動画が上がるということで、お菓子作りに挑戦したい日の様子をお届けします。温かい目で見てください。今日はなんとじゃないなカヌレを作っていきたいと思います。頑張りますカヌレの型を買いました。 Amazon で買ったんですけど、めっちゃでかくて大丈夫かな。やばいなんか測りみたいなのがなくて、うちにそもそもなんでカヌレを作るって言うと、これ撮ったの結構前なんですけど、この時期なぜかすごいカヌレにハマってたんですよね。でっかそれで食べ過ぎてムチムチっとやばいってなって、砂糖をラカントに置き換えた低糖質のレシピを作ってしまえばたくさん食べられるのではっていう作戦です。絶対これ 25g より多いけど、ないかな、ないかな。煮込みます。私普段はあんまりお菓子作りとかしないんですけど、急になんか半年に1回ぐらい思い立ってやりたいと思うんですけど、お菓子作りって本当難しいですよね。なんか世の中に素晴らしいお菓子やスイーツが溢れすぎていて、それを楽しむのに精一杯で、自分がこう生み出そうっていう気力がなかなか湧かないので、なんかでも自分でも作れたら楽しいのかなって思ったりしました。シチューできそうこれを少しずつ入れてよく混ぜ合わせ、お塩加える。塗れ方にバターを塗ります。皆さんはおすすめのスイーツとかありますかね。あったらぜひ教えてほしいんですけど、なんか私は最近カヌレブームがまた再熱してて、じゃあ買いに行っちゃいます。頑張って。焼き始めてから15分程度、彼らの様子がおかしいです。大丈夫かな。焼き上がりました。焦げてる。胸潰れちゃってるんだよな。よくはないんだけど、焼きプリン。Day 2。ほぼ OK だ。リベンジ2回目。今回はうまくいきますように。はい。どうなんだろう。やっぱなんかもうちょっとな気がするんだよな。ぶよぶよないよね。見ていただいたら分かる通り、2回目もあまりうまくいきませんでしたちょっと1回目2回目失敗して、3回目やる気力なく、今回はここで終了となります。
ちょっとここで終わるのは、ここまで見ていただいた方に申し訳ないので、私が今まで食べた美味しいカヌレの画像を貼って終わりたいと思います。来年の目標はお菓子作り上手になることです。見ていただいてありがとうございました。岡田奈々美でした。